両方という前後があります。両方というのは両方の極端を忘れるという意味です。どういうことか、もう少し詳しく言うと、私たちはですね、いつも何か物事を判断するときにどちらかの極に偏って判断をすることが多いです。これがダメならダメだ、これがダメならダメだ、右か左か上か下か男か女か、いつもそうやって私たちははっきり物事を決めたいという心理がね、どうしても働きます。そして小さい時から学校教育でも正解は何かということを求められる、その環境で生きてきてますから、これは正解かこれは不正解か、合ってるか間違ってるか、そういったですね、どちらかの極にとらわれてしまうという思考に陥りやすいです。けれども実際世の中を見てみると、実はこの極っていうものはその都度その都度自分が狭い視野の中で見ている一つの考え方でしかない。だからこの両方というのはこの両極というものを忘れてみる。右でもない左でもない西でもない東でもない上でもない下でもない北でもない南でもないということを両方とも自分の決めている極というものを取っ払ってみることによって、自分が一つの極に対してのとらわれを捨てることができるよという境地なんです。でもですよ、そんなことを言ってもそうは言ってもなかなかそのような境地に至れないというのがやはり私たち人間というものです。ではどうしたらいいか。私はこれを仕事の面において人生の面において生かしていただくにはどうしたらいいか。この両方を忘れろっていうとできないんですね。なので私はこの両方を徹底的に考えるということを普段しておくことによって両方を忘れるということを提案したいと思っています。それはどういうことかって言ったら、例えば仕事にしても恋愛にしても人生においても必ず人生の選択っていう時には選択肢があるわけです。この道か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 というのがあるわけですね。右か左か南か北か東か西か両極があるわけです。そしてどっちかにとらわれるということが良くない。第三の道があるかもしれない。で、その自由な両方をして自由な価値判断ができるようになってくるためには、普段から自分の持っているその選択肢というものを徹底的に考えておくということなんです。例えば2つの分かれ道があったとします。どっちに行こうかとこれ迷いますね。でこの時にですね、より良き方向に行きたいわけです。だけれども、もしこの道を行ったら間違ってたらどうしようっていうところで私たちはとらわれてしまったり、逆にですね行けなくなってしまったりということがあるわけです。踏み出してみないとわからない。でさて、その両極にあるという2つの道の時に、この両極とも考えるということです。この選択をしたらどうなるんだろうかということを徹底的に考える。こちらの選択をしたらどうなるんだろうかということを徹底的に考える。だからこっちかこっちかじゃなくて、こっちに行ってみたら、これを取ってみたらということを徹底的に考えておく、普段からね。ということによって、いざどちらって言った時に、これはどちらにもとらわれないという世界になるわけです。そして極めて合理的に冷静に、そして、過去の経験値に基づいて統計的にこちらに行った方がどうやら有利でないかと。そしてこちらに行ってもしダメだったらその時はその時でリスクを負おうということの覚悟ができた時に、一つの道というものに進むことができるんです。両方という前後、これは両方を忘れろと。そのことによってもっと第三の発想が出てきたりとか、それから自分の迷いというもの、とらわれというものをなくして物事を見るということができるよというアドバイスの言葉です。けれどもそうは言っても、私たちは2つの道を同時に進むことができないから困るんです。それは禅のお坊さんの卓越した境地だからできることでしょってなってしまう。そうではない。普段から私たちがこの両方ということをできるようになるためには、逆に両方を徹底して意識して2つの可能性というものを検証しておくということです。それで初めてその両方にとらわれない第三の道ができるか、どちらかをもう片方に進んだ時のリスク、それからメリットということを考えた上で進んでいくことができるということです。両方、これは決して曖昧な漠然とした言葉ではなくて、非常に科学的な言葉です。合理的に自分の人生の選択をより良きものにするために
とても大切な考え方、それが両方。多言語化プロジェクトに協力をしてくださった、なんとか支援したいって思ってくださったその全ての方々に心より御礼申し上げたいと思います。引き続きまたよろしくお願いいたします。